資会社 RE 経営の柴田です。5分でわかる事業再構築補助金事業計画書フレーム解説、今回10回目になりますね。今回はロードマップ実行計画書の書き方と、事業再構築計画書でいろいろと皆さん方書かれると思うんですね。いろんな戦略があったりいろんな具体策があって、で、事業計画書出来上がってくる。しかし多くの審査官の方は本当に実行できるのかって当然思っているわけなんですね。いろいろ立派なこといっぱい書いてるけど、ね、本当にやれるのかと。でいわゆるその行動計画がですね、行動計画が抽象的で行動プロセスがわからないとなると実行は難しいんじゃないかと不信感を持っていかれるわけですね。そのために、今からお話するロードマップという実行計画書ですけども、一般的に工程表という言葉を使いますけどね、これを作る必要があるんですね。ですから行動面もちゃんとプロセスをしっかり管理してます、そしてモニタリングする予定ですから安心してくださいというメッセージを送ってもらいたいわけですね。でロードマップの書き方、一般的にですね、ロードマップっていうのは中期の行動計画ですから、今回3年ぐらいの枠に、を用意しました。で各枠を半期ごとにして、例えばこの 縦軸戦略行動プロセス担当部署担当で、こっちが具体的な中身ですね。でどんなことを書くかと言いましたらば、例えばこの戦略とか実施項目ですね、これは新分野の製品開発市場開発、この具体策の行動プロセスを記載、この前の動画でマーケティングプロセスとか見込み客開拓のあり方についてお話ししました。 あそこで書いた具体的内容をここに列挙します。で行動プロセスというのは企画から実行までに必要な準備工程、例えば設備を買うのがいつ頃、テストマーケティング、市場調査がいつまでいつ頃、それから PR コンテンツの作成、がいつ、USB の仕掛けとか専門家の指導契約、何かするときもし専門家の派遣を検討している方はそういうスケジューリングですね、こういうものを、例えばチラシパンフレットそれから無料サンプル、こういったものをどうやって作るんですかっていうなってくると、当然、このプロセスの中に入れなきゃいけないんですね。あと開発製造の段階別の開発製造工程、例えば設備機械を買いました、そしてそこを設置してからの例えば開発、例えば試作分析、それからフル回転のね、それから出荷どうなるか、それから売上に直結するマーケティングでしたね、先ほどのマーケティング対策セールスプロモーション、いわゆる販売工程というやつですね。ウェブの制作をいつまでやるか、動画コンテンツは毎、いつまで何個作るのかとか、販売提携先にはどんなふうな提案支援をするのかとか、こういう一式のことをこういう縦軸に書いて、でその件については、例えば2022年度の上半期中にここまでやります、下半期中にここまでやります、多くのプロ対策は多分この1年間で終わるはずなんですね、対策というのは。でもものによってはその2年目にこういうことを考えてますって言ったらこの辺りにこう入ってきます。前ね、数値計画を立てるときにお話したかもしれませんけども、新規事業っていうのはスタートしてですね、いきなりこんな感じで右肩上がりで数値が並ぶのは普通ありえないんですね。やっぱり1年2年こう仕込みがあって、その仕込んだものが形になりだして3年目ぐらいからぐーっとこう上がっていく、こういうその曲線を描くのが一般的なわけですね。そうすると対策もそうなってくるわけですね。ちょっと見づらいかもしれませんけど、こちらがですね、実際書かれたもののケースですね。これはある酒造メーカーが炭酸サワー系飲料に侵入すると、参入するということで、そこのプロセスですね、大体その専門のコンサルタント契約するところ始まって、試作テイスティング始まって、営業計画から、それから瓶ラベルですね、このアルミとかスティーブ缶ではなくて、もう瓶で勝負しようというやつでしたから、それからウェブページ、地元ファンクラブ体制とか、こういうのをじゃあやって、そして、最初の上半期中にこういうことをやります。下半期でこんなことをやります。下の方はですね、事業再構築の、提案はしなかったんだけども、実はもうやるんで、事業再構築とは別に、中期としてやるんで書いてるんですね。原料貸す事業というやつとかね。それからドラッグストアの開拓というのをこういうふうな形で書いていると。要するにこれを受けてですか、これがいわゆる年度の3年間の大まかな工程なんですわ。大まかなね、これを受けて1年間の細かいアクションプランを作って、それを
まあ、粛々とモニタリングしていくというのが、まあ、信頼できる人と証なんですね。でもこういう何を具体的にしますで、できればここに日付を書いてますよね。これは10月までやりますとか、これが、まあ、いわゆる、コミットメント、責任ある約束という意味合いですね。まあ、このようにね、行動プロセスを具体化することで審査官にメッセージを送る、ね、だけじゃなくて、実際に採択された後も行動がしやすくなると。もう採択されるの一生懸命でしょうけども、実際採択された後にどん詰まったところ結構多いみたいなんですね。それはこういうものが浅いからです。だから通ることも大事だけども、通った後も考えてくださいねということですね。さあ、まあ、次は年次の売上予定と価格決定のフォームにつきましてお話をしていきたいと思います。はい、まあ、こちらの方からダウンロードできますから、ぜひともね、してください。はい、ではチャンネル登録と高評価をよろしくお願いいたします。では以上です。